こんにちは、わかです。今私は門司港にいます。今日は皆さんを阪急フェリーで神戸までお連れします。阪急フェリー初めて乗るのでとても楽しみです。北九州から神戸までのフェリー旅のスタートです。はい。いらっしゃいませ。はい、開いてます。夕食はレストランで準備されたお料理の中から好きなものを選んで、会計は先に済ませる形式です。注文してから作るオーダーメニューもあるので、出来たての温かいものもいただけます。並んでいるお料理もレンジがあるので、自分で温めていただくことにします。
お客さんご飯よろしい。ライス一つください。ビール、はい。生ビール、瓶ビール。生ビールでお生ビ願いしール、大ジョッまキ、中ジョッキございます。す。中でお願いします。另外，由于京城发生穿错鞋子的情况，所以请各位旅客仔细确认。注意，本船出港后，停车区将禁止旅客进入，请将在船内所需的随身物品及贵重物品携带至客舱。
おはようございます。16人用のお部屋に1人だけなので、物音一つなく静かにぐっすりと眠れました。8時30分に下船なので、急いで身支度をして朝食を済ませます。新門司から神戸までの12時間30分のフェリー旅、いかがでしたか？少しでも旅気分を味わっていただけたらグッドボタンをお願いします。チャンネル登録もお待ちしています。本日はご視聴いただきありがとうございました。